土曜日に、まあ、このビートボックスという番組をね僕見てました。そうなんですか。で本物のあの振付師が出てきてから、僕は辞めました。すぐそうだってね、勝手にステップ作ってやってましたよ。本当に恥ずかしいことですね。今日はよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。そしてエブザー有明より上出正則さんにお越しいただいております。どうもよろしくお願いします。それではエントリーナンバーワン、クレイジークラッシュ。数年前と比較しちゃいけないんですけども、これだけ集まってあれだけの動きをするっていうのは、きっといいものを食ってるに違いないから、これからそれを参考にして生きていきたいな。どうもありがとうございますということでね、はい、結果を待ちください。どうもありがとうございました。動き早いからエモく出るからですよ。はい、続いていきましょう。はい、エントリーナンバー2、パピー&マミー。
思う。一生懸命考えてきたんですよ。いやいやそうですけども、今までなかったからね。そうですね、新しいことですね。ねまあ、お名前、今おいくつなんですか。パピー。あんたパピー言うの。えらい名前やな。僕はてっきりスケキヨかなと思った。どうやったら殺すのに。もう、いかがで目取ったら、うん、うわ。うわーって言うたその顔見てうわーって聞いてみましょう、はい、大倉さんどうですか、はい、やっぱり最初にですね、まあ、お面だったらしいんですけども、はい、色白で無表情だなと思ってまずびっくりしました。何を言うとんねん。そしてハンカチがステッキになったでしょ、はい、あれでさらにびっくりして、はい、お面取ってまたびっくりして取ってみようかと。うるさいな。あ、気分やなかったわ。現在有明からのそうですね、いかがでしたか。神出さんですか。いや狙いは面白いいいんでしょうけど、はい、曲がねいまいちねマッチしないんじゃないかと思って。ブラックボックスとかリサスタンスフィールドその辺の方がいいんじゃないかなと僕は思いました。何や、分かりませんけどね。そんなこと言われても全然分かりませんけど、彼らには分かってない。分かりました、今ので。どうもありがとうございました。ありがとうございました。後ろに回られると怖いタイプですよ。急に、おらおら。あんなので。加藤さん、そうです、はい、どうでしたか。このパターン出てるんですよね、こういう防具のね。そうですね。ただ、ファッションがね、うん、ダメ、ね。踊りはどうですか。踊りは、まあ、そこそこ、うんうん、パターン化してるけど。はい、ファッションはダメ。でも服はあかんよ。でもまあ踊りがそこそこって言われてたからまだまだ分からないですね。はい、結果お待ちくださいと思います。どうもありがとうございました。もう一回お二人お待ちくださいと思います。Entry number 4 Black Funky number 419です。16です。 16? すごい頭ですね、これ。貴様16ですよ、こいつ。どっか体悪いんじゃないか。仕方ない。いやいや、どうですか、このグループは。いや、やはり素人の方が、
こうやってるにしては、結構あの恥ずかしそうにやるところが僕は大変気に入ってますね。嫌味のないうまさ。嫌味のないうまさでね、ちょっと出だし間違えたりなんかしてね、これがまたとっても良くてね、感動しましたよ。あ、そうですか。上出さん、タバコ吸ってばっちゃいますよ。本当ね、5人でね、よく言う練習して会ってたと思うんですよね。この前ね、僕 MC ハンマー見てきたんですけど、向こうね、35人ぐらいで踊ってるんですよ。でみんなね、リズム、なんていうか揃ってるんですよね。で、もっとね、ブラックファンキーズですか、ナンバー2、人数増やして、バンバンやった方が、これから面白いんじゃないかと思います。人数増やしたらどうですかって。今、35名いるんですよ。これ一部なんですか。一部です。出たいのだけで、出ただけで、今35名いるんですよ。じゃあ、ぜひ頑張ってください。分かりました。いや、あんた仕切ってどうするんですびっくりしたな、もんやな。はい、どうもありがとうございました。結果待ってください。何人も何人もいるんですか。でも35人が力を合わすことはもっと他にあるような気がする。はい、以上でですね、今日の4組のダンスが終了したわけなんですが、はい、ここでタイの皆さんを呼んでみたいと思います。タイの皆さん、レコードデビューをするということですか、タイが。そうなんです。これは、いつ出るんですか。11月の21日です。明日出る。明日出るの。はい。はら、1個いくらですか。800円です。800円。800バーツじゃないの。800円です。はい。これなんか3つバージョン入ってるらしくって。そうなんですね。3つ入って800円。安いね。今日日6個入ってコンドームでも500円。そういう意味ではね。ポニーキャニオンから11月に明日発売。はい、じゃあちょっと自己紹介を、ね、今日はね、全然出てきてね、今回と踊るだけでしたから。あ、こっちからお名前。はい、リエです。リエさん、リエ。はい、よしよしです。なんで、ここに出てくるやつって親からもらった大事な名前を使うの。はい、ピーコです。この3人でございますが、はい、ユダス人はどういう人なんですか。みんなどこも一であるんですよ、ね。あなたは何。マドンナ好きな。ジャレジャクソンが好きです。オーラブドゥール。3番目やねんから落としてくれんよ。何。コーラルドゥール。コーラブドゥール。コーラブドゥール。ということで、早速このタイの気にすんなよ、いつもはですね、オープニングで英語バージョンなんですけども、ね、今日は日本語バージョンを披露していただくということですね。
さんからテレビをご覧の皆さんにプレゼントがあるそうなんですよ。ですね、なんとこの CD をですね、100名の皆さんにプレゼント、大入りでプレゼントしたばっかりなんですけども、そうしたら一人も見かけなかった。うまいな。まあでも一応ですね。はい、このクレイジークラッシュの皆さんには番組特製のブルトンを差し上げます。はい、ブルトン。ね、ご視聴の皆さん、一番の皆さんお願いいたします。番組に出場したい方はダンスダンスダンスオーディション係までハガキで申し込みください。たくさんのご応募お待ちしてます。Thank you.
運転手になる。どうですか、ダウンタウンの皆さん、二人。いや、僕は
ただ中金さえ被ってくれたらいいなと思って。はい、見てもね、私はね、うん、それではダンスの方ちょっと聞いてみましょう。はい、うとしおの小倉さん。あ、どうですか。あの審査員っていうのはですね、すごい細かいところまでよく見てなきゃいけないと思うんですけど。あ、そりゃそうですね、あの彼が一番良かったなと思うのは、あの靴ひもの蝶々結び、すごく良かったです。ちょっと見に行けないよ、本当に見に行けない。ほんまにもう若いですね。こういうのはどうですか。ファッションはすごいなんか珍しくていいなと思ったんですけど、でもラッキーイケメンにしか見えなかったんですよね。はい、ということでね、ならまたお待ちください。どうもありがとうございました。ありがとうございました。番組特製のブーソンを差し上げます。1人ずつに差し上げます。